クロサンドラは、キツネの孫かヘリトリオシベゾークの常緑小低木に分類される植物。アフリカ、インド、マダガスカル、スリランカ原産。別名、サマーキャンドル。大色のクロサンドラ。ツトが確認できる。寒さに弱い熱帯性の花木で、小エビソウやパキスタキスと同様に花のつくホガツトに覆われている。花色は主に大色か黄色で、 家計は3から5センチメートル。草丈は15から80センチメートル。葉は濃い緑色で、強い光沢がある。高さ約1メートルくらいに成長する。クロスサンドラの語源は、おしべの形に由来し、ギリシャ語のクロススと、イナーによる。日本絵は1912年にトライ。実用種は数種ある。夏は多湿に、冬は乾燥気味に管理する。体幹性はなく、 越冬は摂氏10度以上とし、冬は乾燥を気味にする。夏場は日焼け防止のために半日陰に置く。15度以上に管理すれば冬でも花をつける。この翡翠色の花をつける植物はクロサンドラではなく全く別属のエクボリウムビリデット E、アフリカ中部原産でアラビアやインドにも分布している。医学名はジャスティシアビリデで、 キツネの孫やベロペロネと同じ族に分類されていたことがある。園芸業者がエクボリウムでは売れないのでよく知られているクロサンドラという名で流通させたようである。など、ありがとうございます。